客。お疲れ様です。お疲れ様です。大阪体育大学のこの一つ上の先輩白木。どうですか今？今は1ヶ月ぐらい経ちますけど。思ってたより寒いです。寒いですね。最近寒いね。富山で寒い。うん。もっと暖かいって聞いてたもん。サッカーどうですか？充実、調子的にはコンディション。ああ、空がいるおかげで。伸び伸びできてるかな。この前も池田先輩に僕焼肉連れて行ってもらったんで。全然食べんしなお前。いやだいぶ楽しい。食べてない。そのおかげで今日やっぱ体動きましたね。でも月1だよ。いや毎週お願いしてるんですよ。無理無理。そのために池田さん頑張ってください。仲いい人はできました。なんかあんまり喋ってない感じですけど。空と仲良かったらいいんちゃう。いやダメです。池田君の年だって同級生多いじゃないですか。多くないやろ。レイヤー君と俊平やろ。全然喋ってないんですよ。ぼちぼち。もう空が同期みたいな感じ。ご飯もっと奢ってくれる。いや同期みたいな感じやから奢ってくれないんですよ。全然引き出さんやん。なんか引き出せないっすね。なんかラブラブみたいな。相思相愛。デートみたいな。全然引き出せんやん。難しいわ。両思い確認し合ってるみたいな。もっと引き出してくれたよ。ドライブデート。初々しかった。俺のこと好きなの。そうなんや。確認しろよってなったじゃないですか。近くでも彼女募集中なので。あ、お願いします。ファンの皆さん。この連絡は。インスタ。ご貼ってください。お願いします。DM してください。今年の意気込みお願いします。目標。優勝です。個人的には。ゴールアシストで2桁。できれば47番なんで、4ゴール7アシストで。おお。分かりやすく数字で出したいと思います。頑張りましょう。お願いします。お願いします。すみません、なんかあんま引き出せない。ありがとうございます。引き田くんがおもんないんで。キャプテンやろ。あ、そう、キャプテン。やめてください。意気込みあるやん。まあ、頑張ります。